どうも、矢野妻ゴルフ TV プロゴルファーの矢野妻です。はい、今日はですね、ちょっと、まあ、ファンの皆さんだったり視聴者の皆さんがちょっと気になってるであろうことをちょっと担当直入に聞きたいんですけども、クラブ契約しちゃったんですか？してないよ。クラブフリーですよ、相変わらず。クラブはまだフリーなんですね。フリーです、フリーです。ニュースで出てたじゃないですか、ポノフと。ああ、用具契約。用品用具契約？わかんない。なんかね、キャディバッグだけですね。あ、そうなんですか。はい。今シーズン、クラブはフリーです、相変わらず。はい、このキャディバッグをオノフ様じゃない、オノフさんで行かしてもらうことになりました。のみなんです。多分ね、そうやって僕も今までないですし、小野夫さんも今までないって言ってましたね。多分ゴルフ業界でもあんまりないんじゃないかな。なかなかないその契約。そうですね、ありがたいことに。だからまあ変な話、使ってほしいのかもしれないですけど、別に最悪クラブは使わなくてもいいから用具契約させてくださいみたいな感じでしたね。そうなんですね。はい、用品用契約っていうのは、その選手によってはクラブが含まれてるやつもあるんですか？もうほぼですよ。あ、そうですね。もう 99% は大体そのキャディバッグと同じメーカーさんのクラブを入れてますね。あ、だから今回そのニュースが出た時に。そうだから僕はもうキャディバッグ、例えば来年、あ、今年か、多分そのニュース見てない人とかでも、選手とかでも、僕がこれ持ってたら、今年からオノフなんだみたいな感じなんですよ、きっと。そういうことなんですね。そういうことです、そういうことです。小野さんと契約した理由というか、経緯みたいのはあるんですか？そうですね、やはり去年 YouTube チャンネルの、僕のチャンネルの方で小野さんのクラブをの企画があって、はい、でやらせてもらって、僕が本当にこの今本当にこのクロフォージと相変わらず今シーズンも使うつもりではいるんですけどにお気に入って、成績が良かったら、小野さんの方から、もしよかったらキャディバッグとかキャップとか使ってもらえませんかみたいな話をいただいて、で、ちょっとこう細かい契約の条件だったりとか話をした中で、キャディバッグだけだったら大丈夫ですよっていうお互い その最終合意ですね。だからゴルフ界でも珍しいこういうなんか契約形態に至ったこの理由というか。そうですね、去年は僕はマーク&ローナーをね、そのウェア、ゴルフウェア、ヘッドカバーを今年もマーク&ローナーで行きますけどに出してもらってて、で一応相談はしたんですけど、そしたらマーク&ローナーの社長仲いいんですけど、あ、全然いいですよ、そういう話があるのってありがたいじゃないですかっていう感じで、すごいいろいろいい方向で進むことができて、で、僕も結果的にそのちょっとさすがにね、自分の YouTube チャンネルの方でこの先クラブもいろいろやってみたかったり、当面よっぽどのことがない限りクラブ契約はするつもりないなと思ってたので、そういう形でももしクラブフリーでいいのであれば喜んでっていうところでですね。やっぱり今のところはクラブはフリーの方がメリットが大きいっていうふうに考えてらっしゃるってことで。そう、契約内容にもよるとは思うんですけど、ただ僕はちょっとね、去年本当に YouTube チャンネルを自分でスタートさせて、その中でいろんなクラブをこの先もやっていきたいなっていうところが結構な気持ちであるので、よっぽどの好条件が出ない限りは、この先もクラブ契約は契約するつもりないなっていうところですね。でも理由としてそのさっき YouTube でオノフさんのタイアップがあって、そこからって話だったので、この YouTube チャンネルがちょっと一役買ってるっていう側面もあるんですね。そう、結果的にですけどね出会いを生んでもらったというか、だからでも僕もいろんなクラブをちょっとここで打ってますけど、やっぱこれ本当にたまたまね、オノフさんで仕事あって使いましたけど、別にそういう意味ではなくて、本当に僕はこのアイアンはいいアイアンだなと思ってるんで、それがたまたまうまくはまったって感じじゃないですか。でもこの先だから、例えば違うメーカーさんでそういう仕事が来た時に、明らかにあっと思ったら即買いしますよ。でも結構そういうケース多いですもんね。そうですね、プロってみんなそうですよ。だからフリーの選手っていうのはそれができるので、今回今年もとりあえずは、まだちょっと試したりとかあるでしょうけど、でもね、アイアンはね何の不満もないので、今シーズンももうアイアンと、ちょっとドライバーウッド系を少し悩んでて、ウェッジとユーティリティ、ピンのユーティリティとアイアンはもう去年のそのまま
ですね、まあ、最悪ドライバーももう去年のままでいいかなとはいう気はしてるんですけど、あ、じゃあもうウッド系とかでちょっとぜひ試してくれっていう会社の方がいたらまあでもね、主要なところは僕自身が今もう試打してるので、新しいで、またそれはちょっと違う動画で、はい、何本かドライバー、あ、まあ、去年の流れのドライバーもあるし、まあ、今シーズン発売された新しいドライバーなので、まあ、それもちょっといろいろやりたいなと思ってます。今まで通りなんか試打動画とか、あ、もちろんもちろん、そういうのはもうバンバンやっていきますっていう、もちろんです、もちろんです。クラブも、まあ、相変わらず自分もいいクラブないかなと思いながらやっていきますし、ただね、そういう中でこう結果的に小野さんがすごい喜んでくれて、じゃあということで今シーズン、まあ、キャディバックだけでもいいっていう形だったので、応援してくれるということで、こっちとしてはもう非常にありがたいところですね。はい、ありがとうございます。大西ライオンさんと井上理香ちゃん、はい、3ホール勝負していきたいと思います。はい、あ、やばい、まずい、素晴らしい、よいしょ、ありがとうございます。完璧、ナイス、これやばくない、これ